ティーチャー空母、まあ、今回ね角度にしましょうか。角度ね、いやー気持ちがいいですね散歩。なんか最近あったかくなりましたね本当に。まあ、昨日っすかね、昨日ねその捉え方っていうコンテンツを作ってたんですよ。ちょうど捉え方っていうコンテンツを作ってて、まあやっぱリンクしてるなと思うんですけどね。まあ捉え方が全てですよ。そう、例えばちょっとねまだヒゲあんまボーボー生えてないですけど、前ねヒゲボーボーで動画撮ってたら言われたことがあって、お客さんにね、そのヒゲかっこいいですって言われましたね。でもね捉え方を見るとヒゲボーボーで身だしなみが悪い、清潔が悪い、清潔感がないみたいなね捉え方もできるし、でもある人にとってはその武将ヒゲ、その武将ヒゲがかっこいいっていう人もいるんですよね。面白くないですか？ある人にとっては清潔感がない、汚いっていう捉え方で、ある人にとってはその武将ヒゲがセクシーです、かっこいいですって言うんですよ。だから一方では汚い、清潔感がないっていう悪いイメージで、もう一人はかっこいいっていうイメージっていう、この真逆ですよね。現象は変わらないんだけど、ヒゲ面でねボーボーに生やしてるっていう、なんか面白いですね。武将ヒゲかっこいいっすみたいなね言われましたけどね。だからまあ捉え方はねいっぱいできるんですよ。だから逆にその面接にね武将ヒゲでブワーってね言ったらねインパクトあると思いますね。まあ採用するかどうかは分かんないけども、まあそのね、なんで僕が自己紹介してくださいみたいなね、はじめましてと、まあおそらく面接官の方、こいつなんでヒゲをねこう生やしてねこんなヒゲ面で来たのかって多分思ってると思うんで、ちょっと簡単に、解説したいと思いますみたいな自己紹介ですよね。まあ単純に面接っていうのはアピールをしなければ選ばれないと。まあ僕のアピールの仕方はちょっとなんだ違うアピールの仕方かもしれないけども、まあ印象には残ると思ったんで、まあ他と違う、ことをやってみましたと。多分落ちる可能性は非常に高いと思います。だけどもしこの会社で新しい風、新しい考え方、新しい概念をまあ取り入れたいっていう考え方がもしあるんであるならば、少し気を止めていただけることは可能なんじゃないかなと。みんな形式ばってねネクタイにスーツして、まあ、一応まあネクタイとスーツはしてきましたけど、みんなその社会のレールにはまって思考停止して、ただテンプレートのごとく自己紹介して、テンプレートのごとく、会社のいいところをああだこうだ言って、一番大事なのっていうのは、僕が偉そうに言うのもなんなんですけど、まあ会社に入った後の入った後どういう結果を出せるかどうかが求められてると思いますと。で僕は少なくてもその結果に応えられるようにやるつもりですし、もし結果に応えられることを仕事ができないんだったら給料いらないですし、ちゃんと評価してもらって、その会社に評価の値がないんだったら、自分の働きにはその値がないんだったら、もう速攻リストラしてくださいと。もう紙も書きますと、誓約書も書きますと。何もなんか小難しい面倒くさいことも言わないし、損切りしてくださいみたいなっていうなんか人が現れたらね、結構おなんだこいつって なるかもしれないですよね。どうすか。そう、まあ的は得てますよね。まあ
面接してアピール何もないって言ったらね、どう採用していいか分かんないですよね。アピールポイントゼロみたいなね。まあその印象に残るアピールするっていうことがまあ大事ですから。でもまあでもそれも言ってるわけじゃないですか。いやそのアピールポイントのアピールするところが確かにずれてるかもしれないけどもみたいなね。そう、それ分かってると、分かってる上で来ましたみたいな言いようがないですよね。分かってんのかみたいな。捉え方ですよね。まあ捉え方が全てかなと思いますし、捉え方がこういろんな角度でね、捉え方ができた方が僕はいいと思いますね。逆に言うと、そのある一辺の捉え方しかできない人は、あれなんでしょうね。そう、さっきね、僕あのインスタのストーリー投稿したんですけど、猫のねあの動画をちょっとアップしたんですよ、ストーリーで。で僕の捉え方ですね。ただ猫がね3匹いただけなんですよ。現象は猫が3匹いただけなんですけど、その猫のその姿勢を見て、あるね物語というかね、あるシチュエーションを勝手に捉えて、勝手にその連想させて、勝手にやって当てはめたんですけど、ただ3匹猫がいるんだけども、なんかその3匹が三角関係でなんか喧嘩したみたいなね。まあ絵面的にそういう絵面が取れたんで、そこに当てっこアフレコを入れたんですけど、捉え方ですよね。猫はただ3匹いるっていう、ただまあ その程度の捉え方なのか、そこからあの横展開して面白くね、おかしくこうしていくっていう、この横展開みたいな話ですね。多分あの投稿ができる人は多分あんまいないんじゃないかなと思いますね。そう、まあそれはね、やっぱプロデュース業をずっとしてきましたからね。誰かをプロデュースするってどう見せるのかってやってきたんで、ただ猫を見ただけでもね、勝手にアフレコが作れて、勝手にそのなんか物語が作れるっていうね。以上です。